寝起きでシューです。ついにこの時が来た。TikTok っていうアプリあるじゃないですか。なんか音楽に合わせてこう踊ったりとか、なんか面白い動画上げたりとか、まあ、結構ねインストールしてる人多いと思うんですけど、その TikTok って広告とかがこうたまに流れてきて、なんか脱毛とか食品のロスとか、ロスを安く売りますみたいな、まあいろんな広告があって、その中にラッキーボックスっていうのがあって、俺ねすんごい気になって、何ラッキーボックスって。でこう見てみると、まずこの動画ちょっとねご覧ください。多分ね見たことある人ね多いと思う。4520円の箱の中に何がありますか？まあこれ税抜きなんで、僕はね買った時5000いくらしたんですけど、他にもラッキーボックス、スマートフォンを2台もらった。1つは妻に、1つは自分にくれました。自分にくれましたってなんかサンタさんか何かかな。自分にくれましたって、まあ買ったら自分でもらえるからね、まあ相手から受け取ったって意味だけど、これね中国から多分来てて、ちょっとね日本語がおかしいんですけど、で他にも、こうやってね、電子製品ラッキーボックス、タイムセール4520円、消費税抜き価格、お客様がとっても満足しているメッセージをもらえてよかったです。やっぱりね日本語がちょっとおかしいですね。他にも、UNXA はイタリアからの友人で、誰？彼はこのゲームを初めて試しましたが、最も満足できた品をもらいました。これまで感じたことないサプライズ感でした。まあやっぱところどころおかしいですね。まあこうやってこういろんな在庫がありますよみたいな感じでこう映されてるんですけど、果たして何が入っているのか。で、僕、実は2箱買おうかなと思ってて、2箱買うと7000いくらとか、そう、かなり安いんですけど、何が入ってるか分かんないんで、とりあえず1箱。で、購入して、火曜日、水曜日ぐらいに頼んで、土日には来ますみたいな書いてあったんですけど、なんとね、2週間ぐらいかかりました。で、僕届かないんでメール送って、これ購入したのに届かない詐欺じゃないのかなと思って、まあ結果的には届いたんですけど、ちょっと発送が遅れていますとのことでメールが来ました。で、そのメールに、楽しみにしていますみたいな、その商品が良かったらまた買う予定なのでお願いしますみたいな、ちょっとね、カマかけたんですけど。いやー、買い求めが多すぎて在庫がなくなる前にご購入することがおすすめです。自信ありますね。でね、僕の隣にあるんですが、ほんとね、楽しみだよ。私たちの保証します。100% の満足保証を提供します。こんな言ってんだからね、そりゃいい商品でしょう。ということで早速行きましょうか。あ、最後にもあった、この TikTok の広告もあって、最も神秘的なボックス、スマホ4台とパソコン3台はたったの4520円っていうのもありました。まずね、俺ね結構な箱で届くのかなってワクワクしてたら、ちっちゃいんだよね。この中に、なんだっけ、パソコン4台、スマホ4台か、スマホ4台とパソコン3台、そんな入んないよ、この中に。で、スマホ4台が入ってるようなね、音もしないんですよ、これ。でも、なんだろうな、モバイルバッテリーみたいな、音？怖いよね。なんか俺、盗聴器とかなんか、そういうの仕掛けられてないからすごいね、ドキドキなんだよね。これ皆さん何だと思います？なんか1、2個入ってそう。ちょっと開けよっか。いや、これをね、ずっと開けたくてワクワクしてたんだよ。だってこれ5000円以上すんで、高くない？普通に考えて。でも他に YouTuber の方やってなかったんで、俺が仮に TikTok やっててこの広告を知ってて、この動画が関連動画に流れてきたら、え、何？気になるって言って絶対に見る。これはそんぐらい気になってた。で、ちょっと病気とか心配なんで、これ触った後ね、アルコールして手洗ったりとか、いろいろね、やります。まあ期待はしてないよ、正直ね。出ました、もうの箱、盲目のもうだよね。ラッキーボックス、なんだこれ、初めて見たな。なんだなんだ。じゃあ開けましょうか。ドキドキだな。ここが開封だね。いきます。結構ドキドキなんだけど、これどうする？虫とか入ってた。
幸運な人を開く。何これ、怖いんだけど。何書いてあった。この手紙を開くとすでにラッキーボックスが届いてます。商品はランダムに送られるので。なんだろうねこれね。なんかイラクに寄付されるみたいな書いてあるな。なんか戦争で亡くなって、なんかそれに寄付。なんかちょっと怖いね。幸運な人への手紙みたいな。まあまあ、ちょっと商品まず気になるんで見よっか。何これ怖いんだけど。2個入ってるね。ミニスピーカーミュージック。あ、なんか入ってる。ミニスピーカー、うん、なるほど。まあこっから音が鳴ると、まあまあこれだけだったら本当にハズレだよね。もう一個がちょっとね見えないんで気になるな。これで終わりですね。なんだろう、いきます。しょぼ。この2個か。なんかこの入れ物はちょっと可愛いけどね。だからこれか。なるほどね。これちょっと読みますね、どういうことなのか。なんか俺の名前で戦争の被災者への寄付1000円を寄付されたらしい。本当にまあされてんのか分かんないけど、まあ、とりあえずでもやばいもん入ってなくてよかったよね。ちょっとやばいもん入ってるかなって思ったけど大丈夫だった。まあでも次は買わないかな。ちょっとね、商品がね、これで5000円以上、5,200〜5,300円ぐらいしたかな。ということで TikTok のラッキーボックスの正体でした。お金がマイナスショーです。あ、ショーでした。